皆さんこんにちは、 YK すけです。本日2024年、11月の28日、13時9分、スゴロクとはすごい記録の答えした昔のスゴロクって、大恐慌だとかで、それで偽雑音あかんわ、こんなことしとったらあかんわ、これ偽雑になっちゃうそんな小さいお札ないか、大丈夫アホでもわかる海外行った小さいお札あの人の難しい話聞いて余計わからへん大体みんなテレビで騙されるわって、第一次世界大戦、第二次世界大戦もって、奴隷制度の意味、やっと分かったって、その、これ何回か僕も気づいて、何回か言ってるんですけども、1945年に、国際連合の方で、労働憲章っていうのが出来上がってるんですよ。第二次世界大戦の頃だから。世界中であっちもこっちも賃金の不払いやっていうことで、法制が開かれて、それはそれ世界中飛び回ってるから、エネルギーの残存量問題からかけ離れるわけじゃないですか。だから国際連盟が、こう、ね、第一次世界大戦の頃に、その、オリンピックを、解体するために、第一次世界大戦というものすごい嘘を放送して。その時の時代の人にしか通用しないから後の世代それ信じてしまうから。でオリンピック一回解体してるんですよ、1900年ぐらいのその前後の頃に。でその後ウラン鉱の出現によって、原発によって、あまだまだいけるわみたいな形になっていけるわって海外の子で、それで、もうこれウィーン条約に関しても国もね、だ本当のところパソコン、まあどの程度のパソコンだったのかわからないですけども、ウィーンっていう名前に関してもなんかね、パソコンが稼働した時ってウィーンっていう、昔こう機械音とかで稼働した時の表現記号としてカタカナで日本でウィーンってこう書いてたんです。ウィーン条約のことを言ってるのか何なのか、ウィーン条約自体がコンピューターの稼働のことを言ってるのか、多分もう昔からだと思いますよ。いろいろ聞こえてきたり、あのコンピューターの誤作動とかで映像加工がされたりっていうのは、うん、それだって当たりって言ってる人いますけど、 C 言語とアセンブラを一回覚えた方がいい。覚えれなくても自分で扱ってみたい。一文字間違えただけで画面表記できないんですよ、あのややこしい言語。もとはそのね、アルファベット使ってる時点で、ああ、海外の方が有利だなって、こんなプログラムって。皆さんわかるでしょ。ああ、もうこんな難しい言語、余計わからへん。コロンってなんやねんって、その。コロンって昔男性でもあったでしょ、整髪料だとか、そういうのでね、でそのものをつけなくていいからって、まあそれはなんかホテルマンの人はつけなあかんらしいわって、髪の毛がこう お皿の中に落ちたりしたら大変なことになるから、クレームが、その大変なことって商業原理があるから、店ね、たくさん少ない人数でお客さんを正確に料理を提供していかなきゃならないわけじゃないですか。違う料理出したら、いや頼んでないよっていうことになるわけじゃないですか。だから髪の毛入っていても、そのね、作り直しますみたいなホテルは結構多いんですよ、新しいもの出しますって。でそれでそれで我々ホテルマンは髪の毛をね、まあ例えばジェルだったり、まあ、いろんなものを固めてたんですよ。帰ってきたら髪の毛こう洗うっていうね、絶対洗わんかったらそれこそ無理やっていうね、あれ本当はノリだから、本当にあれだから、いやいや乾いてきた後こう動かしたらこうパリパリってこうノリが乾いた時にこう
もう参りましたよ。第一次世界大戦も第二次世界大戦も嘘だから、で、フェイクだから、フェイクの戦争ニュース。だからそれはスポーツの拡大を抑止するために行われてたのであって。で、あとは、まあ、エネルギーの残存量問題だから、髪の毛染めたりするグッズとか余計なもの作っちゃダメだから、髪の毛染めたらダメよだとかね、そういう話になってるんです。あと、頭皮が痛かったはずでしょ、皆さん。髪の毛染めるとき。まず脱色してっていう形でね、あんな劇薬その辺流し込んじゃダメだから、それはそれで海洋基本法違反になるってあれだけ言ってるでしょ。であと余計なものを作っちゃダメなんです。だからその辺のところは髪の毛を染めるものは絶対必要ないとね。であとはまあ、映画関係とかもそこは商業原理でクオリティでね、合併したりだとかで企業の、生き残りというような形で、企業のですよ、人の生き残りじゃないですから、生活方法があるからとりあえず死にません、とりあえずはですということです。ちょっと動画短くしようと思ってますので、今回は、国連憲章だとか、国際連合のその労働関係の方ですね、そちらの方を見たら出来上がったのが1945年、第二次世界大戦1948年だったでしょ。裁判所のその凄まじいその世界中での紛争だとか、これどういう風に話決着つけたらいいのって、お互いの国同士でまず言語をお互いの国で覚えるところから、多分第一次世界大戦の頃から、その前ぐらいからいろんな近隣の関わってる国とかでいろいろこう連携を組んでいって、だから2プラス2とかそうだったんじゃないですか、本当は。お互いの言語、関わり合いがあった国で、その間の間にお互いの国の言語を覚えようとするから、その人たちで話し合いしてもらってだと思いますよ。なぜ2プラス2なのかっていうところで、だから2カ国以上集まられたらややこしいから、言語そんなにいろんな言語の人たちが集まってこられたら、でそれ世界のリーダーはアメリカとか言い始めたんじゃないですか。1700年代ぐらいにはもうヨーロッパのいろんな国の人たちがアメリカに乗り込んでるんですよ。で開拓していったから、いろんな言語の人たちが混ざり合ってるから、多分そこの英語はちょっと違う英語だと思う。一応ね、グレンダイザー U っていうアニメで、グレイの皆さんが会心の一撃、会う心と書いて会心の一撃って、すごいネガティブな内容を歌詞にしてますけども、いろんなことが今までありすぎた激凛に触れるっていうね、そのまた法律一から作り直しの話とかされたらみんな激凛に触れられるでしょ。僕みたいにコンパクトな内容でね、もう厚生年金とかの掛け金の介護保険料とかのワンセットの表を、つけておいて、法律国民健康保険と健康保険法と、あと厚生年金に関する法律、これらもワンセットにして表貼り付けて、その後に説明文書いたらいいだけ、3ページぐらいで終わるっていう。まあ、拡大入れたら、まあ、それでも5ページぐらいですよ。あと、分かりやすい。あと、見る時間が少なくです。圧縮、圧縮、これが本当。もともと工業界とかもそう、圧縮、いろんな。木もそう、圧縮。僕の家の机、あれ圧縮してるから。だからあんなにめちゃくちゃ重たいんです。あれ一人で持ったとか言ったらみんな疑ってましたから、バランス的にもどうやって移動したの。以上です、皆さんチャンネル登録と着信通知の設定、よろしくお願いいたします。ちょいちょいこういう話聞かなかったら、ずっとテレビ見てたら鵜呑みにして、原爆投下の日とかも本気にするでしょ。多分裸足の剣の方だと思います。本当に戦争が始まったら、それを本当に原爆として作ってしまったらどうなるかっていうようなことをね、ずっと言ってたんだと思いますよ。あんな総力戦が本当になったら、助ける人と助けられる人の絶対数がもう比率が全然変わってきますから。僕は阪神・淡路大震災の被災者で、神戸市兵庫区東山町4丁目16-18東山高校60412階建てのビルだったんですけど、そこで生まれ育ってるんですよ、阪神・淡路大震災までは。で、そこの経験からすると、そのビルが、まあ、一番12階建てのビルで一番最後に建て直しが終わってるんですけども、10年間かかってるんですよ。じゃあ、あんなに本土を200回以上爆撃されて、水戸上の海戦で総力戦を行って、
ね、沖縄上陸戦されてと、その時に本当にそんなことになってたんだったとするのであれば、それは復興無理ですよ。1964年に東京オリンピックが開いたりとか、学生運動の方がそれが答えだっていう話。な、無理やり第二次世界大戦をまた開いたことにして、スポーツ業界の抑え込みっていう説明を当時の総理がしっかりとできてなかったのか、嘘じゃなくて本当のことだけ言いなさいっていうことを学生の方が言い始めて、学生運動になってそれが暴動になってっていう、だから本当のことを言わなかった裁判所は真実が全てだから、最初から政府の負けなんですよ。嘘で物事を動かそうとした時点で。ということで、皆さんチャンネル登録と着信通知の設定よろしくお願いいたします。こういうまともな話を聞かなかったら、僕もね、8月9日長崎県の原爆投下の日の方で、黒人初の大統領オバマさんっていう、奴隷制度って、やっぱり人材派遣会社行きになった人とか、退職金がちゃんともらえなかったりだとか、そういう立場の人だと思いますよ。結局政府が税金徴収して、自分たち公務員だけ退職金とかあるって、その時点で話おかしいっていうことにみんな気づいた方がいいっていう、正しい証拠原理である程度ね、人口の少子化の話を全面的に出して、49年前から少子化始まっていて、今や男性と女性の生まれてきている人の数は半減してるんですから、企業合併しかないんです。新しく出す店なんかありません。余計エネルギーが消費されて、新潟県の地震だとか、東日本大震災だとか、能登半島の地震みたいに地震が発生します。掘削で中が空洞化するんですから。神がかり的な力で掘った地面もともとした人間見たことありますよ？いないでしょう。そういうことです。以上です。皆さん、これからも、チャンネル登録と、動画の閲覧よろしくお願いいたします。